皆さんこんばんは、夏目さんちのげんです。歯ブラシの届かないところに夢と希望を置いてくる虫歯菌の知り合いさやです。関係性が遠すぎて今一瞬で理解できなかった。今虫歯菌ではないので、別に虫歯の元は置いてこないけど、歯ブラシの届かないところに夢は置いてます。いつか見つかるといいね。みんなの歯の中にね。はい、ということで今回ですね、こちらでございます。なんて書いてあるでしょうか。俺だギツツギツツキ俺だ餃子俺だギャラクシー今回のシリーズでございます。会心じゃん。マジ、ありがとう。ハマった。すごい嬉しい。俺だ好きだな。やった。ゲンさんを今日一つ笑顔にできたはい、ということで今回こちらです。トップ100。俺だ。いや、いい、こいつにお前は帰るということで、はい、今回やっていく企画はこちら。ディドン。Amazon に売ってるアルコールマーカー売上ランキングトップ100全部買ってお絵かきしてみた。吸水ポリマーちゃんレギュラー化希望。Amazon って皆さん使ってると思うんですけど、売れ筋ランキングみたいなやつが各カテゴリーごとにあるんですよ。みんな Amazon で例えばね、書籍を出されてる方とか、売上ランキング何位入りましたありがとうございますみたいなことをおっしゃってる方もいると思うんですけど、で夏目さんちもね出した時あったね。そうベストセラーみたいな、はい、ありがたいことに、はい、その出した時1位取った嬉しいみたいな、あったんですけど、そのランキングです。はい、はい、そのランキングが、画材部門もありまして、でいろいろ画材も細分化されてて、絵の具っていう部門とか、その中でアートマーカーっていうジャンルがあるんですよ。アートマーカージャンルを見てみたら、その中にアルコールマーカーもいっぱい入ってるわけです。当然、特にそのアルコールマーカーって、いわゆるコピックですね。こういうね、みんな愛している、そうこういうもので、傷つきお前青くなったの、色が悪いすごい待機してたんでしょうね。アルコールマーカーといえば皆さんもう何よりもコピックだと思うんですけど、一番想像するのはね。で Amazon ではなんかいろんなメーカーの安いやつとかね、いっぱい入って安いやついろいろあるんですけど、よく質問いただくんですよね。結局どれがいいんだっていう。いいよこりゃコピックね。いいに決まってるコピックは、これも1位なんだよ、どう考えても。で一瞬ちょろっと見た感じ、やっぱり1位だったの、コピックは。コピックも含め、そのランキングね100位以内に入ってるアルコールマーカーに限って、全部買ってきました。わー、皆さんがもう迷わなくていいように俺たちがとりあえず一旦俺たちが東大になろうといつもねいろいろ動画を見ていただいてるおかげで、我々は画材を大量に買うことができるので、そうですね、よかったらこれを参考にしてもらうといった形で、参考になるかちょっとね、どうかは置いといてなんですけど、とりあえず使用感、どんな絵が描けるとかは身も蓋もないこと言いますよ。一番最初に大体同じ感じになる、色さえあれば。そこだよね。やっぱ色を揃えるのが大変かどうかみたいな部分じゃない。で、あとかつ筆先がの質がいいか悪いかで、あとはさらに筆先が筆か筆じゃないかみたいな。コピックの最大のいいところっていうのはもちろんインクの質もいいんですけど、色数もいいし、筆先が本当に使いやすいんですよ。そうだね、柔らかくて硬すぎず柔らかすぎずみたいな絶妙な感じなんですけど、多くの人はもう基準にしちゃってることだと思うんだけど、安いマーカーを買うにも、頭の中で絶対コピックと比較すると思うの。なんかコピックにより近いものはどれだろうっていう買い方をする人が多いかもしれないよね。マーカータイプが欲しいっていう人ももちろんいるとは思うけど、マーカータイプも僕はね、それはそれでこの太いやつで塗ったりするのは結構好きなんですけど、この間やったぶっといやつ、ああいう系とかも好きだし、ワイド。そうワイド、多分多くの人はこの筆タイプを求めてるんじゃないかなということもあり、何を求めるかにもよるんですけど、とりあえず全部買ってみたんで脳を通さずに全部ポチったんで5万ぐらいしましたけど、俺こんなマーカー買ってどうすんだろうって途中で冷静になりながら頑張って注文ボタンを最後押したんで、そうで、アルコールインクマーカーってちゃんと使っていかないとさ、あいつらさ知らない間に消えてるからね。そうなんだよ、覚悟の全ポチだったんで。アルコールインクマーカーという広い大海原に出た皆様を照らす灯台に夏目さんちがなれたらいいなと思います。そんなでかいことは掲げてないんですけど、俺だじゃあ行きましょう。じゃあ線画をまず用意したのをさやさん見せてください。はい、こちらにございますのが紙。じゃーん。
じゃあさやま今日はこれをまず使っていくと。はい。見えますか、こちら。今回僕が用意してきた洗顔になります。かわいい。がちょっと空白を作ってきたので、この女の子の頭の上にくっつけるのを今日皆さんに聞いていこうかなと思ってました。体験型じゃん。体験型？体験型夏目さんじゃん。イマーシブゲンさんってこと。イマーシブゲンさんじゃん。一応今回ですね、買ってきたマーカーの種類がですね、11種類。11メーカーってことね。11メーカー。まあメーカーでちょっとバージョンが違うものがあったりするので、それも一応買ってるんですけど、11種類あるんですよ。はい。100番中のアートマーカージャンルでポスカとかも入ってるんですよ、そのランキングが。その中でアルコールマーカー、コピックみたいなやつねだけを選んできたので、第80位お夫婦水性マーカーアートマーカーペン。お夫婦お世話になっております。お夫婦これですね。あ、それ？はい、これです。じゃあこれでまずは塗っていこうという感じですね。どっちがいい？ゲンさん。ゲンさんはこっちだよ。あ、ゲンさんなんでさやの塗るの？よしよし、じゃあ行きますか。よし、行くぞ。書くぞ。気合が必要。結構第一党は勇気がいるだよ。第一党、この子の頭に何かを乗せようかなと思うんですけど、なんか乗せるものを今思いつく方すぐ。カエルでひまわり。猫、ありがとうございます。やばい、猫とカエル同居できるかな。ありがとうございます。じゃあこちら書いていきたいと思います。さやさんには聞かないな。さやさんには聞かないだろ別に。すごい顔してる。でもさ、俺さ、人生で餃子書いたことないから、なんか餃子書けないわ。餃子書いたことないの？ないね。千葉県民なのに？なんで千葉県民書けると思う？うわでもなんかさ、餃子っておしゃれにしちゃえばなんかフリルじゃない？ほぼ誰にも同意られなかった。絶対フリルじゃないらしい。薄い色が欲しい。結構これがAmazon によくある安いマーカーとかで薄いマーカーが入ってないっていうパターンが結構多くて。そうでもお夫婦ってさ、選べば薄いのあるよね。あ、そうそう、なんかもう120色セットみたいなまで来るとある。これ22位です。ちなみにホノルルって書いてあるよ。このお夫婦のマーカーはこれ今80色セット買ってきたんだけど、まだ登場しません。猫ちゃんの耳をここにつける。かわいい。そんな感性持ってるゲンちゃんの方が可愛いや。なんなんだよ。この子が可愛いで収めといてくれ。これ春にね描いた線画を共用に起こしてるんで、なので菜の花なんですね。あ、そういうことなんだ。夏仕様にもせず春用のものが残ってここに来たってことなんだ。そうだよ。春にさ、菜の花が描きたいなって思ったさやさんに対する冒涜じゃないですか、ここでお花変えちゃったら。菜の花が描きたかったさやさんの感情はどこに行っちゃうんですか。というわけで菜の花です。千葉県の花ですね。本当濃い色しかなくてさ、さやさんみたいにさ、薄い色からさ、いやそうなんだよね。でも発色はすごくいい。なんかこのやっぱいいんだよ。こうパキッと塗りたい感じの絵だったらめっちゃいいと思う。だがしかし薄い色が欲しい。我が輩は薄い色がないと絵が描けないのだ。ね、何色がいいかな。お夫婦のマーカーには数字が振ってあるんですね。お好きな数字を言っていただいて、その3本で目を塗ります。チャレンジングだ。チャレンジングでしょ。さやさんにしては、なぜならもう1枚あるからだ。ストックがあるから。ごめん、今ちょんって触っちゃった。今さ、ちょんってやっちゃった。2つ消した分で当たったわ。あ、じゃあ自分が悪いんじゃん。早すぎるだろ。ごめんね。今ドギーイマンと同じだったね。誰も思わなかった。思わなかったか。じゃあ数字3にお願いします。え、ある？じゃあ3本あった？見てた？すごいずるいな。なんか縛ろうとしたのにめっちゃ赤、ちゃんと赤系統、しかも薄いのも入ってる。すごい。すごいみんな。お夫婦の社員でした？いないだろそんなたくさんは。5番ってことは次は12番を出した方がすごい。天才がいる。線画が終わりました。はい、こんな感じになりました。可愛らしい頭、カエル、ひまわり、猫、餃子で猫の破片。具は食べた。具食べられてますよ。ということで今からね、色を塗っていったりなどしますので、あれなんだ、多分お夫婦の普通のマーカーより筆先が細くて硬いですね。あ、そうだね。なんで、結構大変。広い面積塗ろうとして今やめちゃったり。どちらかというとこう、マーカー。じゃあここの目の色を決めていきたいと思います。揃いました。こちらになります。信号機みたいになってる。なんでさやの時はそんなうまくいったのに。で同系色で綺麗に揃った。おかしいよ。どうなっちゃうねこれ。おもろい。でも皆さん分かってるな。やだな。この男がこう困らせた方が
やっぱ世の中面白く回るんですよ。すいません、一回やっていきます。どうにかなるか。さすがだぜゲンちゃん。これだけだったらいいよね。ほら一旦ね。ゲンさんってやっぱさ、困れば困るほどさ味が出る男だからさ。夫を困らすんじゃないよ。はいはいはい。おおおお。待って、すごいよ。何が？すごい麺だった。すごっ。かっこいい。でもなんかすごいねこれね。薄い色欲しいんだけどなんででもさやがこのぐらい塗ってて一旦でも問題はなさそうだね。もう全然使えそうだね。色は綺麗だし、めちゃめちゃ先が硬くて塗りづらいみたいなのもないんだけど、にじまして描きたいならもうちょっと薄い色がいっぱいあって筆先が柔らかいといいかなみたいな。パキッと塗りたい人だったらこれはすごくいいと思う。ただなんかこれがお夫婦の水性マーカーペンって書いてあってやってたから、ちょっと違うのかも、普段のお夫婦の製品とは。そうだね。じゃあ次行きましょう。じゃあ行きますか。おかえり34番。次が飛んで66位。おお、チェン類っていう響きからするになんか中国っぽい、なんかそんな中国メーカーなのかしら。開けましょう。開けましょう。あら、なんか似ている。また原色系な強い。またちょっと薄い色がなさそうな感じはありますけど、ね、カラーカードまで入ってる。入ってる。一番さ色が薄そうなやつってアルコールマーカーってなんかとにかく薄い色欲しいじゃないですか。塗ったことある方的に分かると思うんですけど、そうなんですよ。用途によって違うとは思うんだけど、ただ僕らは薄いのを愛している。薄いのが欲しいですね。結構先端が太めですね。先端太め。でもなんかじわるわこれ。じわるって意味合い変わってくるけど。素晴らしい。弱気を描くのにぴったりなカラーです。筆先めっちゃ塗りやすいかも。この前ね、私お盆でおばあちゃん家行ったんですよ。で親戚みんな集まって年に数回会ううちのお父さんのお兄さんおじさんがいるんですけど、そのおじさんがね、俺の職場に夏目さんちのことがすごい好きなおじさんが一人いて、その同僚がさやかのことをもう可愛いって言うんだよって。俺は姪っ子のことをその短すぎて俺の方が恥ずかしくなっちゃうよみたいな話をしてくれたんですよ。見てくれてんだ、嬉しい、ありがとうって言っといてみたいな。なんだけどそのおじさんからその話聞くの多分8回目とかなんですよ。多分会うたびに言ってて、会うたびに聞く。私はね、そのおじさんをねループから救うことができないんですよね。クソ。でもやがてさおじさんがこの話をしちゃうってなって。でもね、おじさんは毎回新鮮な気持ちで多分言ってくれてるから。そうだからなんか止めることもせずに徐々になんかループ感強まってきて。そうループが強まって俺はまたこの輪廻を止められないっていう気持ちになる。でもこれ動画になったらバレちゃうじゃん。そうバレちゃう。おじさんはついに気づいてしまう。俺何回もしてたってなって。でもね、姪っ子のがあることを誇らしげに思ってくれてるみたいだからね、私は嬉しいよ。そうたとえその話が9回目になろうとも。さ、色濃い。色濃い。完全に色濃い。濃い色が多いマーカーってやっぱなんか使いにくいと思うんで、そこがポイントになりそうですね。それさっきのやつより筆が柔らかいかも、こっちの方が。みんなの想像するアルコールマーカーってコピックだと思うんだけど、そうコピックに近いかっていうとこっちの方が近いかもね。ちょっとね、塗り味的な。そう。これが薄い色がありゃいいのにね。それだ。でも重なった時にすぐ重なるな。重なってます感するな。多分1回に出るインクの量が多いのかも。結構じわじわ出てくるね。そうで、あとね、にじみやすいかも。ちょっとインクが出やすいということは紙との距離感が大事なんだよこれ。そうにじみやすい時はもう先端でチュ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 ってやると。先端を使う。いいんですよ別に、はみ出たって無理なの、はみ出さないなんてってもう堂々と私は恥ずかしげもなく言うよ。でいろんな上手い人の原画を見て絶望するんで、結構ね原画展いろんな人の行くんですけど、結構絶望します、すごいね、さやさんがめちゃめちゃ敬愛している水彩画家さんのね原画展見に行ってね、膝から崩れ落ちるっていう美しいってなる。でもなんかいろんなマーカーを組み合わせていくとさ、黄色は黄色でもどんどん違う黄色が足されてっていいかも。すごい。この企画の良さ出てきた。良さみ。今のところ色が濃いなという感想が強くて、結構ね苦戦してるところ。使いこなすんだ。お前ならできる。待って、くっそこのペンびっくりした。今なんかじわじわなんかさ、なんか匂いするなと思ってたんで、ちょっと臭いですねこのペン。使い勝手はいけなくはないって感じなんですけど、ちょっと臭いです。じゃあここに何か書きます。何がいいですか？カップラーメン。ありがとうございます。じゃあちょっとスイカとカップ麺はここに追加します。インクを変えたいな。全部の色がさ
私が主役だ私が主役だみたいな感じだからさ、そうなのよ。なんかあキャーンみたいな絵になってるよ。ペン変えますか？うん変えましょう。あとごめん待って、今変えたら俺さ、後ろこれで塗り始めちゃったんだよ。変えましょう。変えるんだ。変えましょう。変えんのやめよう。もう問答無用で変えましょう。次がですね、59位。あ、なんか結構近しいところじゃない？はい、ちょっと飛びました。はい、パウパトロールですか？59位がマジでこれでこちらのお子様用マーカーなんですね。でもねこれはね絶対ね、これねペンの力ではなくて、パウパトロールの力だと思うんですよね私。パウパトロール知らない方のために説明すると、お子様が大好きなやつです。これ待って、何これ？これスタンプじゃないの？スタンプじゃない？ちょっと待って、何？スタンプだ。何これ？ルンルンの弱き心ができた。パラちゃん喜ぶんじゃないですかね。持って帰ったら。可愛い、花柄だ。花柄になった。ずるい。ここも花柄にしよう。俺もなんか塗っとけばよかった。待って、矢印スタンプがありますよ。可愛い。でもねこれねペンはねマーカーだわ。普通に？そうコピックみたいなやつを想定してるやつでもない。学級新聞とか書くのに適している。用途が具体的だな。なんか何らかの矢印の能力者みたいになってる。何矢印の能力者って？俺に聞くなよ。何矢印の能力者って？もう聞かないでくれ。ほら見て。今忙しい。見てよ。かわいい。すごい矢印の能力者だ。ほら。この蜂ちゃん、これ過労蜂って言って過労で疲れてる蜂なんですけど、やめてあげてほしい。本当に愛してあげてください。過労の蜂を集めて刺激している魔法使いという設定です。じゃあもう急に悪いやつになってきた。でもよく考えるとそれって普通に養蜂家だわ。でも養蜂家の方はね蜂を守ってる側面もありますからね。ああなるほどね。じゃあこいつは蜂を守ってないんだ。ミツバチがさ、自分たちの巣にさ侵入してきてさ、スズメバチをさ、退治するやつ知ってる？スズメバチがこう入ってくるじゃん、そしたらこのちっちゃい可愛いミツバチたちがチューンってこうやって集まってきて、蜂たちがうわーって震えまくって、その震えた熱でスズメバチを殺すんだって。震えることによって発熱するの？そう。蜂が？そう。なんて言うんだっけ？ほ吸熱みたいな、なんかそうなんだ。この3つの漢字を組み合わせようみたいなクイズになってたんだけど。パウパトロールはじゃあこんな感じでスタンプと普通の蛍光のペンなので、でもこれスタンプがあったってこれでかいよ。よかったね。お子様の皆様とても楽しいと思います。そう。イラストを描くために買う人はあんまり多分いないとは思います。これはパウパトロールが好きな子がきっと買う商品だと思う。だから入ってたんでしょうね、順位に。じゃあ次行きましょう。なんかすごいの来た。色数があるぞ。200？ 200色。あえだがあれなんか開かなかったわ。これ何してるのじゃあ？待って、こうやって置いてもあえだがだよってことが分かる。配信用かも。これどこのマーカー？あえだがです。それだ。こういうことだ。こうだ。めっちゃやっと色が来た。色だ。薄い色がいる。薄い色いるかな。でもこれねためトラップがあって、200色全部濃いことあるんですよ。蓋の色と中身の色が全然違うってパターンあるんで。そう、思ったよりめっちゃ濃いってパターンと、でもこれ131番これスキンホワイトって書いてあるんで。筆じゃないなこれ。待って、マーカーだなこれ。待ってくれ。マーカーだ。筆じゃなかった。そういうトラップがあるのか。200色あるけどなかなか使い勝手が難しいですねこれ。ねマーカーなんじゃが。ごめんなさい、露骨にテンション下がってる。なんか意外と色はいいな。色はすごくいい。色いいのに筆でくれ。そう、柔らか筆がいいです。なかなか難しいねこのバランス感ね。ペン先のこれに苦しんでいる中、きっとこの時間は終わってしまう。嘘。みんなずっとここにいたらいいのに。それ大体あれなんだけど、後で倒されるタイプのその呪いを解除されるための存在だからね。私たちとずっと一緒にここにいましょうよ。楽しいよ。何にも苦しまなくていいのよ。苦しいってその文脈で苦しくなかったやついないじゃん今まで。お帽子何色にしようかな。裏地の色募集したらいいんじゃない？お、38番。蛍光イエロー。おキャンキャンですわ。おキャンキャンのイエロー
色だ。まだよかったね。同系色というか、後でどうにでもなる色。確かにね。いいじゃないですか。じゃあもう一色募集します。じゃんけんスタイルでしょ。ここで勝ち抜いた人ってこれやってみたかった。ああ、そういうね。そう、じゃんけん参加型。いきます。すっごい商品ここの色決まるだけ。最初はグー、じゃんけんぽい。3名？じゃあ3人全員聞いちゃおうかな。聞いちゃうの？77ある。みんななんかサイに優しくない？嘘。うわ、めっちゃよ。なんでみんな同系色ちゃんと揃えてくんだ。打ち合わせしてました？すごい。ありがとうございます。もうちょっと苦しめてほしかったです。イエーイ、勢いだぜ。はみ出ちゃったよ。同じ罪を背負わせよう。やめて本当に。今目でやってるでしょ。イラストで一番邪魔されたくないところで。一緒に傷ついてよ。やだよ。傷つく時はバラバラだよ。嘘、やめる時もって神の前に誓ったやん。でも傷つく時はバラバラだからお互いが支えられるいいこと。傷つく時も傷ついて。傷つきっぱなしだね。黄色にしよう。なんかおしゃれな絵描いてる人いる横で。隣の芝がネモフィラ畑。辺り一面真っ青で綺麗。あ、いい。これマイク入ってる本当に。入ってるか。ゲンさんのバカだね。わあ。思ったより入ったわ。全体びっくりしてたね。びっくりした。買い物中の人もびっくりした。ね、びっくりした。よし、ということでじゃあ次のやついきましょう。28位。一気に進んだ。一気に進んだ。なんかかっこいい箱。こちらです。なんかやたらとでっかいかっこいい箱が出てきました。なんか宝箱みたい。これが、読めないですけど、シャトルなのかシャトルアートなのか、これはシュットルアート。はい、こういう感じ。このぐらい入ってますね。わー、すごい宝箱。なんかパッと見いい感じだけど、ちょっと色濃そうって。何？ここに来て初めて0番カラーレスブレンダーっていう色を混ぜるやつが入ってました。嬉しい。ちょっと待って、このサーモンピンクいってみるわ。ちょっと濃いか。ギャップ。評価1、キャップが硬い。そんなわけない。そんなわけない。硬っ。待って、肩じゃない？これも肩ちゃんじゃない？あれ、すみません、引き続き筆ではないです。はい。嘘だろ。でもさっきよりちょっと柔らかいかも。気持ちいい。でもちょっとなんかね、キャンメ色がキャンメです。何キャンメって。くそー、いつになったら俺は筆先タイプのペンに出会えるだ。でもなんかこう考えると結構アマゾンとかにたくさんあって安い、やったいっぱいある、買おうって言って勢いで買うとペン先が筆ではないことがいっぱいあるってことですね。そういうことです。それを今我々は身をもって体験しているので、筆タイプがいい人は、この辺を避けてください。色は結構いいの多いんだけどね。こういうマーカーで塗り絵のお絵描きとかしたいなっていう感じだったら全然これで、色数もあって安くて書き心地自体は悪くない。そう、書き心地自体は悪くないんだけど、ラーメン食べたいんだけどずーっとそば出てるみたいな感じなんだよね。だけどちょっと麺類。そうそう、麺ではあるが確かにみたいな。結局のところさ、コピックが頂点なのは正直変わらないから。いや違うんだよ、インプリンティングなんだもん。そう、コピックを求めちゃってるんだよね。そう子供の頃買ってもらったもんだって、お父さんに誕生日に。でもなんか原色のボックスセットだったんだよね。結構苦労した。結構カラフルで可愛いなみたいな思ってね、パッと見こう原色系のセットをプレゼントとかしたくなるんですけど、めっちゃ地味なセットの方が多分使いやすいっていう。なんかプレゼントもしするっていうことがあれば、うわこれ地味だなっていうやつほど意外と使いやすいっていう、これ使うのかなこの色みたいな薄さのやつ、実はそっちのが使うみたいな。これこんな色出ると思わんやない？何それ？おきゃーん。何？待って待って、色変わったよね。色が変わる。ちょっと待って、もう一回ちゃんとみんな刮目してみてほしい。見て、このキャンとした色でしょ今。ほら、なんかもう色がどんどん変わっていく。おもろ。そう、蛍光オレンジからどんどんピンクっぽくなっていく。これ着地読めないね。全然。着地読めない。色が変わるペンというよりは単純に乾いて色が変わるってだけ。そういう感じ。でもなんかこのピンクはピンクで可愛いね。確かに。俺さっきのお客さんとさ、スイカ描くって約束してた。確かにスイカ描くって言ってたじゃん。どこに？これ動画で見た時、あれスイカ描かれてないって。ね、スイカにしといてあげるよ。何を？俺を？これで許してくれるかな？ダメだよね。どっかで描かなきゃ。じゃあこの子を色決めたいです。ないかも。あれ？近似値でもいいかな。61ですこれ。
近日で言ってた14でいきます。14がありました、はい、76。あった。おお、すごいピンポイント。せーの、ドン。うわ、すっげえ色、ありがとうございます。じゃあこの3色はこいつに使いましょう。で次がもう20位になります。メーカー名が記載のないやつです。120。怖い。でもこれが20位なんですよ、なぜか。誰が作ったかわからない。ただね、120色で4680円なんですよ。激安なんですよね、多分。開けます。オープン。おお、まあまあまあ、すごい。でもなんかペン先がカタカタな予感がしますか。筆じゃなかったです。対戦ありがとうございました。またこのブロードタイプでした。ブロードタイプ出た。なかなか筆が来ないですね。ね、なんかさ、柔らかブロードタイプをさ、求めてさ。あれは希少なのかしら。待って。はい。ここに来てやっと、めっちゃ欲しかった紫が来た。おお、見つけた？嬉しすぎる。この紫が欲しかったんだよ、ずっと。そう、これだよ、これ。よかったね。お前今までどこ行ってたんだよ。なんかもう紙がもう濡れませんって言ってる、そろそろ。だってこれさ、コピー用紙だもん。そうなんだよね、コピー用紙ってそんなに入らないんですよ、色。コピー用紙かわいそうだよ。だってさ、コピーって言ってんだからさ、一回だけさ「でー」ってインク敷かれたらさ、ああ今日は仕事もう終わったんだって思ってさ、この紙はさ、コピー機から出てきたのにさ嘘だろうってそういつまで塗ってんだこいつらみたいな。もうかれこれ3時間ぐらい塗られっぱなしだとみたいな。そうまだ塗るのか、体が重いってなってるよもう。イエーイ。あ、可愛いこの色。いいじゃん。待って、この名もなきペン可愛いかも。なんで名もなきペンじゃないんですよ。実はなんかタッチマークって書いてあるから。でもね、このタッチマークさ、中国でさ。そう、中国で見た。これのなんかアクリリックマーカーみたいなやつを買ってすごいテンション上がってたのを覚えてる。お久しぶりってこと？そういうことか。でも20位まで来た感じあるな。色は使いやすいよね。使いやすい色。なんかすごいね、色が語尾みたいになっちゃった。使いやすい色。暫定こちらの絵完成しました。ざっくり完成です。かわいい。でもさやも結構もう佳境じゃないですか。全然だけど。全然ですか。ごめんなさい。じゃあこの後さやはもうちょっと仕上げていくと。すごい顔してるけど。次の僕の線画はもう実はありまして、こちらを塗っていこうかなと。何ですか。何ですか。ようやく次ですね。ごめんなさい、38位をすっ飛ばしてることに気づきました。戻ります。38位いきます。こちら。そんな。なんとしかも結構な。はい。すごいよ、なんか。でっけえの来た。布の。ね、なんかケースがいい感じですけど、これ。これ三除記？なんか全然読み方わかんないですけど。で、商品名柔らかい筆って言ってますよ。筆って言ってます。我らはついに筆に出会えるのか。と言ってもまだ安心はできないんです。安心できない。今まで。なんか予算なかなかなんかちゃんと挟むやつまで。裏写り防止用のシートまでついてきてる。よし。じゃあ行きますか。で待って。0番がある。0.5 ってあるよ。だいぶ薄いのがありそう。薄と。おばあちゃん家で食べる真夏のインゲンぐらい太い。インゲン。じゃあ待って、筆かどうか。筆だ。おめでとう。おめでとう。あ、柔らかな筆。嬉しい。嬉しいね。めっちゃいい。めっちゃいい。なんか今まで耐えてきたから筆じゃないので。滑らか。滑らか感。全然いい。でもね、もう一段階薄いの欲しいな。ごめん、待って本当に良くないよね、人間って欲深くて。すごい待って、ペン。やばい、効率よくなった。急にとてつもない効率の良さ。私がやりたかったアルコールインクアートだ。ちょっと独特の匂いはしますけど楽しい。でもこれさ、僕が順位すっ飛ばしてただけでこれ38位なんですよね。この男を許すな。逆になんでじゃあ20位のやつの方が人気があったかって話ですよね。使い勝手でいうと全然こっちの方が良かったんだけど。安さか？安さかもしれない。なんかこれ僕が買った時のランキングとちょっと変わってたみたいで、多分夏休みに入って小学生とかがマーカーを買ってる可能性があって、でそうすると安くてとりあえず数がいっぱいありそうなやつを購入して順位が上がってるっていう可能性はありそう。それはありそう。そうだから通常のランキングより夏休み仕様になってるかもしれないっていう。この三除記っていうメーカーはすごい使いやすいです。書きやすいよ。とてもね。とても書きやすい。早く出会いたかった。もっと序盤に出会えたらこの絵も変わってきたかもしれないので。ガ
違いますわ。こだわるね、さやさん。なんかめっちゃかっこいい絵描いてるね。いい色だよねこれね。すごく。いやまだだまだだ、もっと上位の筆タイプのペンがあるからまだ耐えろ。もう顔のここの部分、白い部分、いつか来るであろう筆タイプのインクを待ってるんですよ。でもさ、これ結構もう限りなくもう理想に近くない？いやもっと薄いのが欲しいだよ。あ、そういうことなんだ。俺あいつ狙ってるだよ。詳細、確かに詳細に薄いのが入ってるのは我々はもう把握しきってる。この100位から遡ってきた、今この瞬間までずっとここを耐えついてるけど、こうしたんだ、ここは耐えてるからね。そろそろでもね変えてもいいかなと思いますけど。妻をすごい文化圏で生きてる人みたいな。次6位です。ついにアートマーカージャンルの6位。誰が来ますの？こちら詳細。愛してる。これ実はですね、これすごいちょっと恥ずかしいことが起きるんですけど、多分もしかして、いや多分ね、そうだよね、そうだよね、そうなんですよ。いやそう、まだそうだよね、まだそうなってるんですよ。これ実は夏目さんちが3、4年前にもう夏目さんちコラボのカードが入って、はい、あと使いやすい色を選ぶのを手伝ってくれっていうね、監修依頼とかを受けた、はい、3、4年前の夏目さんちが描いた絵が入ってて、ここでちょっと恥ずかしいっていう。でも6位にまだいるんだっていうのがちょっと嬉しいんですけど、最初これ提案いただいた時に筆タイプじゃなかったんですよ。確か筆じゃないと使えないですよっていう話を、使えないっていうか、使えないっていう筆じゃないと使いづらいですよっていう話をしまして、はい、筆になって、そうね、でかつ、薄い色が入ってた方がねみんな使いやすいよねっていう話で、割とこういう安いマーカーの中では薄い色が入ってるっていう、確か当時そんな感じで監修をさせていただいたやつが今になって襲い来るここに。ありがとうございます。ね、ありがとうございます。やっと出会えた。やっとここに来て。あなたに会いたかった。なんか何塗ろうかな。時々さっきからうるさテンションが上がってるみたいです。俺色塗れる、嬉しい。初めてコピック手にした人みたいな。マーカー手にした人になってる。どれどれ。あ、薄い。ありがとう。広い範囲を塗っています。ちょっと待ってくださいね、皆さん。今先生メーデーってなってるから。そう、今ムラができて大変って言いたいです。多分。さっきの筆取ってもらっていいかな。1個前のさっきの筆。その布のやつ。こいつですか。そう。これは基本いつも戻ってなかったんですけどね。なんか急に戻り始めてる。ちょっと一回相談しよう。いけそう。ちょっとだけいけない、いけるって。いけるんだ。よかったよかった。じゃあ行きますわ。もう退勤したけどね。退勤したけど。やってくれるって。やってくれるって。しょうがないなって。この辺とこの辺に何かの要素を足したいんですけど、ペンギン、カロウバチ、こっちにも。ありがとうございます。いらっしゃい。嘘。こんなとこにいるとより過労感出てきちゃうけど大丈夫かな。確かにすごい過労感ある。ありがとうございます。じゃあ過労橋とペンギン描かせていただきます。ありがとうございます。うわ、すげえ疲れた顔してる。まじまじと見るとやばいよ。どこ見てんのこいつ。もうダメだ、あいつを出すしかない。第2陣いけ。おい、嘘だろ。ついにマーカーじゃないの取り始めた。私の最後の取りで。色鉛筆先生じゃん。色鉛筆先生お願いします。そう、でもね、マーカーのムラを消すにはね、実は色鉛筆が一番消しやすいんです。でね、なんでもね、チークを入れると可愛くなるんですよ。そう。じゃあちょっと書かせていただきます。カロウバチ。マルシーって書いておいてね。許可制？マルシーだからね。はい、ということでここからいきます。一気にこいつの順位を大幅に間違えました。お夫婦さんです。お夫婦ホノルルって皆さんの大好きな、はい、お夫婦、こちらですね、22位でした。お夫婦さん、はい、でそしてこちら、これ第4位のコピックチャオですね。はい、第4位がコピックチャオでした。でただ第1位のところにスケッチがあったっていう感じですね。なのでもうラストは1位のコピックと、あとごめんなさい、順序を間違えたお夫婦、はい、お夫婦ホノルルやっていきたいと思います。なんだろうね、ホノルルって色のなんかあれじゃないかな。なんかタイプ。そう。お邪魔します。お邪魔します。うわ、使いやすそうな色。使いやすそうな色。やった薄い色だ。やったどうですか。思ったより濃い。分かりきった最高の薄い色もありますけど、ね、ダメ、まだそっちにダメ。待って、お夫婦ホノルルめっちゃいいぞ。いや、いいですよ。もうここまで来たって感じありますね。ね、ある、この色もしかしたらめっちゃ濃いかもしれないと思ったんだけど、お夫婦ホノルルはこいつのことだけは信じていいかもしれないと思って一回も試し塗りせずに塗ったら、信じてよかった。このお夫婦とか詳細あたりまで来ると安いマーカーのところでも使いやすいのは
いやありますね。どういうマーカーを求めるかだけによるけど、ね、コピックみたいなのが欲しいなってなってきたらこの10位は意味あるかもね、その価格もそうだとは思うんだけど、結局使い勝手もあると思うんでいいですね。筆は世界を救うよ。少なからず私を救ったよ。背景はご褒美でコピックで塗ってもいいかな。誰今通ったのうわ、コピックついに家帰ってきた感じすごい、実家に帰ってきたみたいな感じすごい。あったけーってなるよね。あったけー。別になんかねコピックを過剰に褒めたいとかそういうわけじゃないんですけど、でも前から散々使ってますからね。使い切りとかやってんだから。確かに。なんかコピックさんと打ち合わせするときになんか以前これを使っていただいてありがとうございますって言っていただいたときになんかあすみませんお宅の息子さんで遊んでしまって寛大なお母さんに会った時みたいな感じにすごいすみません毎度のことみたいな、なんか変な気持ちになりますね。ということでギリギリですが完成しました。イエーイ。一応ごめんなさい、まあもうちょっと冷たいですけど一応仮完成しました。あと何を塗るつもりだったかだけを見せときますね。昔のさやさんのドッキリの時に描いたこの絵を塗ろうかなと思ってたけど間に合わず、これはどうしましたさやさん。なんで印刷してたのに言わなかったの。言ったらこっち先に塗ってって言うかと思って最後。大丈夫、あと30分あるから。ないよ終了だしそんなじゃあいつ塗るのこれ。塗らないねしばらく。で別の色で塗ってるのみたいな。今度ね。はい、ということで終わりました。ただいまー。まあちょっともう皆さん見てたとは思うので、こちらになります。完成したイラスト。はい、一応全部使っていってほとんど使いやすいのは後半に使っていったって感じなんですけど、いやそうだね。はい、僕はちょっと2枚あるんですけども、輝くスタンプを見てよ。この活躍してるスタンプを。スタンプはマジでシンプルにお遊びで楽しかったっていうこういうなんかさ飛び道具じゃないけどさ、急に来られるとさ嬉しくなっちゃうよね。嬉しくなるね。で改めてじゃあイラストについて最後触れますか。はい、そうだね。これは働きすぎて疲れた蜂を集めて刺激している男の子の絵だよ。急に悪いやつになんか恨んでるやつになったところここクマがあるところがポイントです。わかりますね皆さん。クマちょっとキラキラさせるだけのイラストじゃなくて変なキャラクター載せたいなと思って。めっちゃいい、めっちゃ可愛いカロウバチ。今後レギュラー入りできるかな。現代社会を風刺したキャラね。やだいろんなペンのいろんな出番欲しいなって思いつつも新しい場所を塗るのが怖いと思って何回しも塗り重ねちゃったの、同じところ、でなんかそしたら目がすごくいい感じにいったなと思って、もう裏貫通してるもん、ほらもうなんかさ極端な話このぐらいのサイズ感の大きく描いたイラストの目だったらさペンタイプで細いのでちょんちょんやるのが逆にいい可能性もあるよね。あ、そうね。筆タイプってちょんでたまにじゅわってにじみすぎることあったりするから、行き過ぎちゃったりとかするからね。細いのでこういう風にちっちゃいとこだったら逆にペンタイプを使い分けるっていう使い方もね、なんかいろいろマーカーが揃ってきたらできるかもね。まあそんななんか魔法使いなのかなわかんない。なんか蜂使いか、過労蜂使い。かわいそうだよ蜂が。僕の方はこの子めっちゃ可愛い。この子は何かっていうのは特にないんだけど、書くものもなんか途中でみんなに決めてもらったりしてたんで、これはもう本当に序盤のギャンギャンな色を全体に使っていくっていうチャレンジをしたら全体がギャンギャンしたよねっていう、もう仕方ないからこういうとこでなんかギャンギャン系を模様としてなんかもうマーカー感あるよどうにかするみたいな。いいね。でやったけどこれは別に特に何かっていうわけでもないですね。でもだってさこの背景とか変遷すごかったもんね。すごかった。もうなんか途中でスタンプとか押してたけど、もう今違うなと思ってで真っ青にしてスタンプを押して、でそれで真っ黒にしてるわけだからさ。いろいろやって試したけど、なんかこう小高い丘の上で変わりゆく宇宙のウォッチしてる女の子。ウォッチしてる。私ねここが好きなんだよめっちゃ。ここ主線消されて消えますね。そう光で何かしらの後ろからの星明かりか月明かりかが当たってるんでしょうねこの子に。おしゃれ。この子すごい可愛い。ありがとうございます。でこれはね実はほぼ筆は使ってないです。筆の出番前にほとんど終わっちゃったから。いやそうね。だから筆タイプのマーカーを使わずとも濡れはするっては思っただから。でもう一個がこれなんか元の絵が出る前に先にこっち出ちゃったなっていう。確かに実はこれね元になっている、もう逆に別の絵で出てくるこれもっと全体があるんですよ。デジタルで仕上げてるしね。デジタルイラストを
ちょっと線画だけ持ってきたって感じなんですけど、めっちゃカローバチ出張してるわ。これねカローバチ使わせていただきました、でここは結構筆で塗ったんでめっちゃ早かった。この辺のグラデーションがすごい筆で描いた、これじわーってしてね、これちょっと、この辺のこうグラデ感とかはやっぱりこの筆でやるから、じわじわと簡単にできるというか、この辺とかのほらこのぼやっとしたね、感じというか、こっちはちょっと赤みあるけどこっちは青でなじませるみたいなやつ、ってやっぱりなんか筆のがやっぱやりやすいよね。いやそうね、この辺からね、三除機がね、三除機が出張ってきて、三除機3000ジャキーンってなったから、ちょっとこの子の元の絵に関してはね、別の動画で解説が上がるんで、私なんかさ改めてちゃんと見たんだけど、ゲイさんが描いたカローバチ、なんかやばくないこいつ、こいつが一番やばい、こいつなんかもうさ、なんか何もかも捨ててる、なんかやめちゃってるよね、ありとあらゆる最後の最後って感じ、ここからもうヴィラン化待ったなしって感じ、出張してまでこんな顔になってお疲れ様です。いろいろ使ってきたわけですが、最終的なこの結果、どれが一番おすすめというか、どれがいいですよっていうのをちゃんと発表します。結論、これも何の忖度もないんで、ストレートに言いますよ。前提条件はコピックみたいなものが欲しい人という前提、それは皆さん頭に入れておいていただいて、てか我々も結構こうなんか無意識にコピックを求めてしまった部分があるからね。それは良くも悪くもですね。なのでとりあえず1位にあったコピックがいいのは間違いない。それはいいよ、だって補充もできるし、長く使うなら高いけどコピック買っとけば間違いないっていうのは大前提として、じゃあマーカーデビューをしたいと思っている方だったり、あとは絵を描くお子さんだったりとか、あとはそれから友達とかにプレゼントでたくさん色入ってるのあげたいよみたいなやつにあげたら喜ばれるもの発表します。3つです。これ手で回すタイプのドラムロールね。そんななかなかないですこちらです。こちらの三除機マーカーペンセット、柔らかい筆120足、5399円。これとっても良かったです。筆と出会えた喜びがすごい。かなり柔らかくて、サラサラした感じの筆なので、かつ結構薄いのもある。そうだね、薄い色も結構入ってて、0番もあるんで、ブレンダーもあるから、かなり使いやすいです。そうだね、個人的にはねやっぱねまだちょっと濃いかなっていうイメージはあったけど、濃いのは多い、濃いのが多いけど薄いのもある。こちら三除機1個おすすめです。おすすめです。かなり使いやすかったです。でそしてもう一つ、こちら我々も以前タイアップさせていただいた詳細、こちらが72色の80本セット。どういう意味かというと、色は72色なんだけどなくなりがちな色、例えばスキントーンとかってよく使ったり、0番ってよく使うよねっていう、ちょっと慣れてきたらなじませたりとか薄めの色いっぱい欲しいっていう人多いと思うんですよ。だからこういう感じの安いタイプの安価で、だけどちょっとこうアルコールマーカーとやりたいっていう人で、でもインクの補充ができないじゃん、この手のやつって。そうだね、もちろん全部できないんですけど、それで言うといちいち買い直さないといけないっていう、他の色他のやつだと、でそれで色も単体売りしてないから、そうだね、一色なくなってまた80本か多いってなって、どんどんじゃあこのさ G02 とかさ R05 なんかいつ使うねんみたいな、もうたまにしか使わないような濃い色が溜まっていく一方っていう意味で言うと、先に使いやすい色が2本入ってたりとかする、かつ薄めの色多めで筆、筆、もうごめんずっと筆、もうでそれで調整してあるこの詳細、これもかなりいいです。これもいい、これいいです。ちょっと恥ずかしいのは夏目さんちのだいぶ昔の絵がついてくるので嬉しいけど恥ずかしい。これ未だに使っていただいてるのはありがたいんですけどね。でしかもね、ランキングにやっぱ入って、ありがたいですね。でそして最後はじゃじゃん、こちらですね。これもみんな有名ですね、お夫婦。こちらも夏目さんち以前ねタイアップしたことはあるんですけども、あるんですけどもっていうか入ってましたね。いますね。夏目さんちが以前書いたやつがポストカードも入ってますね。入ってますね、こちら。このお夫婦もかなり色味のバランスがめっちゃ良くて、かなり描きやすい。パッと見るだけで結構薄めの色が多いっていうのが、そうなんですよ。なんでこうイラストを描くという意味では描きやすい。あと筆、この詳細こちらがこれが72色80本セットで、これ4980円。本数はほぼ一緒だけど詳細の方が安い。安くて色数は少ないけどよく使う色がいっぱい入ってるっていうパターンで、これ三除機、使いやすい色が多いかっていうと、もしかしたら減らして安くしてくれた方が助かる人いるかもしれないけど、ただ色数はめっちゃある。いやそうだね。かつ筆、そしてもらった時のこんなにみたいな喜びはあるかもしれない。でなんかこれ過去タイアップしたことあるやつだからなんか忖度じゃないかって言われると思うんですけど、全然忖度じゃないです。これはマジでそんなこと言い始めると夏目さんちちょっと節操なさすぎてお夫婦も詳細もコピックさんも全部コラボしてるので、ありがたいことに別にどこにも忖度してないですこれは。でもやっぱりなんかこうね、筆だよ。筆だね。とりあえず Amazon のランキングで買える中で
で夏目さんちが使ってみて、良かったと思えたのはこの3つ、まあでも何を目的に買うかによるので、そこら辺はどれ使ってもとりあえず良かったので、お好みで買ってみてください。はっきりした絵を描きたいなっていう人は別に筆じゃなくて、マーカーのそう筆じゃないタイプの方が色数もあって安いから。そう、あえだがっていうメーカーねは200色入ってて7980円とか。描きたいイラストのイメージに合わせて買ってもいいかもね。で別に筆いらないよっていうんだったら筆タイプじゃない方がコスパでいうとちょっとだけいい。いやでもやっぱ筆で塗れた方がいいよねっていう方だとやっぱこの辺かなっていう、やがてもう俺はずっと描き続けるんだっていう人は、おとなしくコピック買っといてほしい。確かにねまずコピックってどんなものなのかなっていうので先にこういうのを買ってみて、みたいなとかね。そうで、ただなんかそんなに使う頻度もなくてっていうことであれば、一旦こういう安いのでデビューしてみるっていうのはめっちゃいいですね。なんか色数がいっぱい揃った状態でアルコールインクマーカーのイラストに挑戦するっていう、楽しんでみたい、で片やコピックでいくとコピックチャオで36色セットで8981円になるんで、まあまあ結構お値段としてはするよね。やっぱりそうなんだよな。やっぱコピックから入っちゃった身だからさ、やっぱコピックの代わりを求めてしまったっていうのはあるかも。8割ぐらいの人はそうだと思う。これらの安価な画材ブランドに求めてるのってどれだけコスパよくコピックみたいなものが使えるかみたいなとこになってくる人も多いと思うんで、まあそういう人の何か参考になればと思いつつ。やばいって、めちゃめちゃ真面目なんだけど。そう、めちゃめちゃ真面目。夏目さんちのくせに。でもね、1個言っていい？もっと真面目な人は1商品1枚書くと思うねうちはなんかよくわからん縛り癖がついてて、終わった後に気づいたんだけど途中でどんどん変えてってたじゃん、比較みたいなのができないのがごめん本当って感じ。でもこれあえて全部のマーカーを一緒に使ったから、こうやってパウパトロールのスタンプとかがこうやってここで息をしてるんじゃないですか。どっかのパーツで使うからこそ生きる気になった方はパウパトロールのスタンプも買ってもらえたら、あれは多分本当に今マーカーが欲しいんですって言って買う人は相当なんかアーティスティック結構クロートだよねだいぶこう攻めてる、攻めてる、というわけでまた夏目さん家にもう分からんから全部君たち買って試してよっていう画材があればコメント欄にお待ちしております。どうすんのよそれで、なんかやばいの来ちゃったら。何やばいの来ちゃったの。なんか絵の具にするならどの石がいいか検証してくださいって始まってさ、2人でずっとこうやってゴリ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 チャンネル始めるしかなくなっちゃうみんな注文するときは気をつけてね